どう見てもあの辺だよね。これに切ったそっちです。一人で逃げなくていい。いいなあ、うまそうだな。ビール飲みながらパン食ってる。やっぱりパン、そう、田園プラザベーカリーっていう有名ってことですね。そうだよね。チャリンコじゃ持って帰るわけ。ピザにすればママさっきやったんだから。はいはい、蕎麦屋さん。ここ飲むよ。あ、あるね。アイスも。ありますね。あ、でも閉まってますね。そういうこと？シャッター閉まってますね。ちょっと閉まってます。そうするとあとそんな車はあそこしかないし。こっちには一旦センター。アイスはアイス。アイスは。びっくりした。俺犬かと思った。美味しい。これなんですか。なんかね、回復されとる。これはソフトクリームだ。あるじゃん。これか。川場ヨーグルトっていうのがあります。ショコラが甘そうなんだよ。ロイヤルショコラ。ビビビビうるせえな。
必殺？本当？本当ですか？わざわざこんな勝負しなくても大丈夫じゃないですか？本当ですか？峠はないんでしょうね。本当ですか？住民しか知らねえ道なんだ。まっすぐ行けば終わりじゃない。どうしたのか。行っちゃうか。ここにあるよ。面白いな。いやー疲れた。
沼田駅。書いてないけど時計がある。ちょっとちっちゃいのも買いましたね。でかいのも持ってるよ。これも結局割らせたんで直してさ。うん。あ、ちょっとお待ちよ。少々お待ちを。オッケー。行きますか。どこ取ってくる？こっちから行きますか。